放置すると死んでしまういびきの特徴3選。多くの人はいびきをただうるさいだけと捉えがちですが、実は突然死を招く危険ないびきがあるんです。1つ目、いびきが突然止まる。10秒以上の無呼吸が1時間に5回以上あると病気と診断され、重症例では一晩に100回以上呼吸が止まる人もいることが分かっています。この度重なる酸欠状態は心臓や脳に大きなストレスを与えるため、命に関わる重大な病気を引き起こします。実際に脳卒中を経験した7割の患者が睡眠時無呼吸症候群だったという論文もあります。2つ目、激しい発汗を伴ういびき。いびきをよく指摘され、かつ夜中に気づいたら寝汗でパジャマが濡れているなんて経験がある人は深刻な状態かもしれません。無呼吸のたびに体が酸素不足を感じて交感神経が暴走し、心拍数と血圧が急上昇。その結果、異常な発汗が起こります。この状態が繰り返されると、高血圧、不整脈、心筋梗塞のリスクが大幅に上がることが分かっています。3つ目、爆音レベルのいびき。壁越しでも響くほどの爆音いびき。これは気道がほぼ塞がりかけているサインです。実際のデータで大音量のいびきを書く人は、高血圧のリスクが約3倍、不整脈のリスクが2倍以上高いことが分かっています。酸素不足が慢性化すると、心臓が常にフル稼働状態となり、急性心不全などの突然死につながる危険があるのです。いびきの対策を知りたい人は、プロフィールのリンクから LINE を登録してください。